ジ・アルフィ音楽館、邦楽、洋楽、そして新旧問わず3人が影響を受けた感動した音楽を紹介していきますが、はい、今回は何ですか？スリードックナイトですね。これは3人で行きましたよね。見に行きましたからね。見に行きましたね。まあここのところ私のところはこれ、はい、自分の持ってるチケットフォルダーからね、あんの？その中からあのずっと選んできてますけれども。あります？どれ？ありますね。これですね。わあ、素晴らしいね。スリードックナイト、いいね。スリードックナイトっていうのはあの3000円、ボーカルが3人前にいまして、うん、はい、そうですね。で後ろに4人のバンドがついてる、うん、完璧ですね。ダニー、チャック、コニーだっけ？それコリーですね。チャック・ネグロン、ダニー・ハットン、うん、コリー・ウェルズ。3人ともうまいもんな。だから1人の歌手として十分歌っていける人が3人集まって、うん、で、まあ、バックバンドというよりはバンドですから、うん、後ろにドラムがフロイド・スニーズっていうのがいますね。そうですね。ベースのジャーミーですね。シャーミーね。あと、キーボードがジミー・グリーンスプーン。この人が結構、ね、あれですよ。それで、鍵ですよ。ギターはマイク・アルサップ、うん、マイク・アルサップね。アルサップですね、うん、でこのマイケル・オールサップとも言いますけど、ね、いろいろマイクっていうのは大体あれですか。そうですね、マイケルのことなんですかね、うん、まあ3人でこの当時あれですよね、あのスリードックナイトの曲にちょっと影響されてましたね、うん、いや結構ぜひ見に。あのボーカル3人いたっていうこともあるし、うん、あとコーラスがさ、やっぱ3人だからね、ちょうどいいよね。ただアコギだったんでちょっとやり方が違うけど、サウンド面もね、うん、だいぶあのスリードックナイトの方はそうだよね、あの、まあ、ロックですから当然なんですけれども。そうだよね、この白熱のライブというライブ 版がですね、うん、ちょうど3枚目になるのかな、ほうほうほう、で出ていたのでそれを今日私持ってきたんですが。なるほど。1969年の9月12日にロスのフォーラムというシアターで、まあこれ有名なとこですよね。そうだね。でもハリウッドの中心から1時間以上かかるんですってね、うん、なるほど。2万人規模のシアターなんです。でもさ、スリードックナイトっていうのは不思議なグループでさ、うん、自分たちのオリジナルよりも、うん、そうなんだよね、違う人の曲をカバーして自分たちでアレンジしてヒットさせるんだよね。そう、だからそのこれ不思議だよね。選曲のセンスっていうのは確かに抜群なんですよね。すごいよね。で自分たちで作ってからちょっとダメになってくるんだよね。そう、だからどうなんでしょうね。シャンバラあたりからちょっと、ね、でもいわゆる歌手の方っていうのは、うん、まあ、ソングライターでないか限りは皆さんね、うん、作った歌を歌ってずっと一緒にやっていくわけですから、そ う,、ね、まあうん、そういうロックもあっていいなとは思いますけども。だから例えば、まあのうん、ショーマストゴーオン、これはレオセイヤー。そうだね。それからオールドファッションのラブソング、これも良かったですね。これポール・ウィリアムズか、ね、ママ・トールド・ミー、これがランディ・ニューマン。ランディ・ニューマン。そしてワンがニルソン。そうだよね。だから これで世界的にみんなね、他 の, その結構聞いたことあるんだけどね、うん、スリードックナイトで聞いちゃってるから物足んないんだよね。そうだよね、やっぱ迫力がありますからね、うん、我々が言ったのこれね、昭和50年ってことは75年。もうすごいショーアップされた、うん、コンサートだったような気がしますけどね。かなり影響を受けた気がしますけど、あれさ、不思議なんだけどさ、うん、あのダニーダニーとマイク、あれなんだっけ、ダニーハットン、それからチャック・ネグロン、コリーだっけ、コリー・ウェル、コリーさん亡くなっちゃったんですよ、ね、亡くなられちゃったんですけど、ね、あの85年にさ、うん、チャックってクビになるんだよね。ちょっとね、なんか手を出してはいけないところね。なんかクビになっちゃうってすごいよね。俺3人の中で誰が好きだった？俺チャック。俺もなんか背が一番、なんか声がすごく、なんかでもあのちょっとなんかの説明のあれ見たら、うん、人気はあのコリーが一番あったらしいね。ダニーじゃないんだ、うん、で次がダニーで、うん、コリーが一番人気だった。チャックが3番目だった。あ、本当。僕らはチャックの声が好きだったよね。そうだよね、うん、だ3人でハモった時のあの迫力。そう、まあ、簡単に言うとすごい上手い歌手が3人いてさ。そうなんですよ。それが歌ってたからすごいよね、うん、それじゃあ、まあ、早速これライブ版なんですけれども、はい、まあ、この中に我々がコピーしていた It's For You も入っておりますけどもね、はい、これあの今日お送りするのは One というニルソンが作った曲でございますね。これはなかなかいいですね。これも大ヒットした曲でございます、はい、うん、それでは白熱のライブ版の中からスリードックナイトで One を聴いてください。スリードックナイトで、1969年のアルバム白熱のライブの中からワンをお送りしました。いい曲だなぁ。